今、国や東京都の政策で駅前を中心とする大開発、これはどんどんと進められていく。そしてタワーマンションを呼び込む街づくりが進められています。しかし、こういう街づくり、一部の大手の企業やデベロッパーが大儲けをしますが、そこにずっと愛着を持って住んでいた人たちが立ち退きを迫られる。また住環境が破壊される。木々が伐採される。そして商店街には足が向かなくなっていく。こういうことが起きてしまいます。私はこの近くで生まれ育ちました。そして今の住民として住んでいます。近くには多くの良さがあると思います。そして近くの中でもそれぞれの地域にそこに住んできた人たちが培ってきた歴史、営みが重ねてきた魅力があります。こういうものを大切にする、そういう街づくり、私に行わせてください。